あ、はあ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 。はい、お待たせしました。おはようございます。こんばんは。いらっしゃい。晩成6でございます。というわけで、はい。本日もやってまいりました。見習い死神シミュレーターの時間でございます。というわけでね、本日もやっていきたいんですけど、ちょっとね、今日の目標といたしましては、まあといっても、エンディング集めていきたいなーっていう気持ちと、あれですね、ここの、あ、待って、まだカーソル出してないね。あれ、カーソル。あ、出てきた。はい。カーソルも出ましたと、この、ステータスを、あの、最大値と最低値でエンディング出るんですけど、見聞で、この4つはね、出せたんだよ。多分これは、あれだね。死神信仰が一番下のやつで、これが一番最初、最大のやつね。で、こっちが、勢力だね。勢力、最小だっけな、最小、最大で、ここがね、まだできてないんだよ。ここは多分戦力なんだよね。戦力がまだできてないから、ここと、あとこれ、悪地の、これは最小かな、一番悪地が、なくなったバージョンのエンディングが、これね、割とすぐ解放できると思うので、まずはここを目指していくのと、ここのタスクをこなしていこうかなっていう感じではあるね。では、見習い死神番号8353番。今日も出勤していきたいと思います。ガガ。道端に小さな姿は見え、鼻を鳴らしながら増えていた。近づいてみると、それは傷ついた。何の妖精なんだろう。どうやら、残霊師に残霊師ってさ、あれなんだよね。前回出てきたんだよ。メイドじゃなくて、このメイドカフェの料理長をお願いしてた人が確か残霊師なんだよね。同じ人かな。えっと、悪地を下げたいんだよね。悪地下げたいから、傷を治してあげよう。ニュクス、新しい人だね。振り返れ死神。君が向かう街はもう隕石に当たらないんだ。すでに隕石の軌道を変えたから、あなたは誰ですか？あ、出た。前回全然夜型人間と会えなくて、どこ行ってるんだろうねっていう話をしてたんだよね。ここで会えたね。私が誰かなんてどうでもいいよ。ごめんね。君の成果を奪っちゃって。ちょっとした報酬あげよう。あ、隕石止めたから、魂奪う人間がいなくなったと。夜空をかき乱す。星々が位置につく。どっちがいいんだろう。何が違うんだろうね。いいね。それじゃあ先に家に帰って寝るよ。縁があればまた会おう。何があったんだろう。何か知ってるか。中には我らが王の副葬品が無数に眠っている。これらの宝を取り返したい。これね。私には関係ない。これしとくか。戦力はどっちになってもいいんだよね。あれだ、これ蜂蜜ね、欲しいんだよ。女王蜂に進化したいです。
そうすれば日々の労働から解放されます。しかし古い女王蜂が生きている限り新しい女王蜂は生まれませんと。じゃあこれは告げ口をすると多分悪地が減るのかなからこれ減らしていこうか。今から致命的な疫病の広め方。あ、これ前でも教えてもらったね。死者たちは畑の麦のように次々と倒れていくんだ。しっかり覚えていけ。次の疫病はお前が任せるからな。これがいいかな。握手溜まっちゃったね。前か。原本は全部なくなっちゃった。ここならリターンはリスクをはるかに上回る。あー、なるほどね。投資してないんだよね、この人に。まあ投資しとくか。200ならいいよ。見習い死神たちが怪しい霊星人に囚われ、助けを求めていると。これは、無視したら握手溜まっちゃうかな。溜まっちゃったね。何々ヨーロッパ人は彼を粉々に食った上、顔料として油絵に仕込んだと。復讐したら多分握手溜まるんだよな。やっぱ勢力がなくなりそうだね。投資か、いいよ。200やろ。これはね、悪地が溜まっちゃうんだよね。悪地減らしたいんだよ。愛する人と共に死にたいと熱狂的に祈っている。あなたは無言その愛する人を見つめると単なるアイドル写真でしたと。こっちがいいかな。投資ね。いいよ、やろう。1.3 倍。増やす。200、400はいけるっしょ。400いこう。これは、どっちがいいかな。あ、これはちょっと助かるかもしれん。勢力が不変になります。受け入れると。あれ、これは初めてかな。人造ドラゴンの卵事件の調査を命じられました。大広間に入るとそこには人間の死体が山ほど積み上げられ、ドラゴンの卵が散乱しています。危険な男は不敵に笑い、全部の卵を持っていけないと断言しました。一つだけ死神の塔に持って帰る。私には関係ない。どっちでもいいな。関係ないにして、間違えた。で、なんだって？疫病が彼らの理性を奪ってしまった残業でもしないか。見習い44号。この都市は死んだようで、行き交う人々は足を引きずり、体が奇妙にねじれ、時折獣のような叫び声を上げています。ハンティングに参加しよう。トロッコ問題ね。美術の5人の電車が線路に調べられている。で、制御を失った電車が向かっている。レバーを引けば別の線路に移せるけど、そこにも1人がいると。列車をドリフトさせて6人の魂を回収する。これ悪地たまるかな。関係ないにすると進行下がるんだよね。調整しよう。我々の神々は1000年の時を得ても私には応じなかった。ただ一人、あの黒きファラオだけが私に力を与えてくれた。今その力を使ってヨーロッパに復讐を果たすのだ。彼は奇妙な呪文を口にし、星空から恐ろしい力が降り注いできた。これでキラキラしたものをいくつかくれませんか。ダイヤモンドや魂など。お礼に、蜂蜜欲しいんだよね。
おそらく商人に魂と引き換えに得ることができる。いいね、いいね。魂の賭け。賭けか。持ってないな。興味ないです。川を渡っている途中、これね。悪地減るよね、多分。あ、来た来た。簡単なチャーシューと、なんて読むんだろう、これ。料理の腕を磨く。料理に向いていないことに気づきました。鎌で野菜を切るのも不便で、まな板とテーブルまで一緒に切っちゃうことがよくあります。鎌でやってんだ。悪戦苦闘の末、いくつかの闇料理を作り上げました。料理の周りにはどこか怨念のような気配が漂っています。どうも料理には向いていないみたいですね。となると残された方法は一つだけです。まだ方法がありますか？中華大陸に封印されている伝説の厨具があれば、たとえ使い手が料理が増えてでも絶品の料理が作れると言われています。それはすごいな。本当にあればの話だけど、それを見つければあなたも料理を覚えられるかもしれません。できるだけやってみます。あ、どうしよっかな。いや、今日はいいや。あの人間の子供たち。あ、出た。アロワナな。アロワナ。これは変わんないか。あ、そういえばさ、メイドの特訓で10年間魂を収穫しないっていうタスクがあったのすっかり忘れて、借りまくってるんだよね。隕石ね。さっきは夜空をかき乱したんで、じゃあ次、星々ね。あ、なんか回復しちゃった。なるほどね。人骨が積み上げられたパリの地下墓穴を歩いていると、根はついた悪臭を放つ形のない怪物が突然落ちてきた。まるで泥のようで腐った血肉の塊のように見える。こっち減るかな。損したか。2010。2000ならいけるか。投資しよう。200で。OK。戦争を続け、もっと多くの魂を収穫できる。これはね、なんか、たまる気がするんで。2匹の変わった、この子謎なんだよな。2匹の変わったウサギが巨大なかぼちゃを抱えています。食え食えって言ってくるやつでしょ。伝説では、馬車に変わるくらいの大きさです。美味しそうに見えますが、あなたは決してベジタリアンではありません。かぼちゃを口にする、刈り取るか。見習い死神2号。テペヨロトル様が持ち帰ったクリスタルから一群の怪物が生まれた。まるで、なんて読むんだろう。のような体に巨大な触手を振り回し、見るだけで吐き気を催すほどだ。しかし、大死神の怒りを恐れて、誰もその魔虫たちを退治しようとはしなかった。テペオロトル様が飼いたいなら飼えばいい。まあ確かにそれはそう。私が退治しに行きます。どうしよっかな。退治しに行ってみる？する。400、200、400、400いこう。あ、これね。図書館焼くやつだよね。人間の知識への探求は、最悪的な結果を招くだけだ。さあ、一緒にこの図書館を焼き払おう。前どうしたんだっけな。傍観する。戦争を生き延びたアレクサンドリアの図書館があります。火を放つと悪事たまるんだっけな。いや変わんないか。もうそんな時間？この要求を満たされない。はい。20年分の魂を提出終えている。勤務年数20年の時に粛清はされない。ラッキー。魂の収穫を行った後、最も高い属性が3減少し、最も低い属性が3増加する。
最も高い属性が3。はあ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 、なるほど。これ、受け入れる。ちょっとやってみる。難しそうだけど。どうしようかな。これは、特に部屋に戻る意味ってないよね。108時間勤務。興味ありません。応募してみたらこれどうなるかな。36時間が経ちました。意気消沈。全身平ら。意気消沈。72時間。ぼんやりとした。よしあしがわからない。ぼんやりとした。108時間。恨みに満ちた。残業手当。大量の魂従前。あ、魂欲しいな。200だけかよ。まあでも大量か。死神の塔に不忠を見習い死神を数人見つけた。あ、これでさ、戦力減らしていくつかの魂を隠している。全部もらいます。お、戦力がつき死神の剣能を使うことができなくなる。手に握る鎌はまるで、なんて読むんだろうね。鎌すら持ち上げる無力な死神。戦力を失った死神は何もできなくなってしまいましたと。そういうエンディングで。9073番です。よろしくお願いします。じゃあ次は悪地を減らすか、能力分配とかできそうじゃない？上限なぁ。勢力の上限。悪地まあまああるから、勢力の上限、信仰の上限。この辺の上限貯めてみるか。と、蘇生時の魂保有時。どうしよっかな。信仰と、勢力もな。結構欲しいよね。勢力と、戦力そんなに上限上げてもって感じな気はしてる今。なんで収穫効率か、あとは魂保持率かな。どっちにしよっかな。収穫効率にしとくか。これでいってみよう。で、予言が更新されました。魂の負債に縛られたままでいられない。我々と共に戦うではねえか。死神の塔を倒し、大死神を打ち果たそう。これは悪地をテンプル騎士団の終焉を見届けるっていうのが出たね。メイドの特訓ちょっとやってみる。10年間魂を収穫しない。ちょっとこれ頑張ってみるか。君はある夢の中に迷い込みました。そこでは全身血まみれの幽霊が泣きながら迷路の中で自分の子供を探し続けています。それはどうやらある少女の悪夢らしい。彼女の本体はすでに化け物へと変わり果てています。夢を離れ彼女を放っておく。夢を破り彼女を目覚めさせる。これ悪地減るかな。シワトル様は魂を刈り取ることに異常に熱心なようで、それが彼女がこんなに強い理由でもある。へえ。いつか彼女は力に反抗されるでしょう。勉強になりました。これ悪地たまんのか。エジプトのピラミッドの頂点でピンクの髪の少女を見かけました。彼女は今にも足を滑らせて落ちそうです。ピラミッドの頂点までよく行ったな。彼女をちょっと救ってみるか。なんて読むんだろう。また難しい名前だ。
小説家なんだね。アヒル乗ってるけど。助けてくれてありがとう。私は小説家でエジプトのピラミッドと死神の関係を調べているの。アヌビスって正当な死神だと思う？アヌビスはそう思ってるんだね。答えてくれてありがとう。どうして死神に興味があるんですか？ある人に頼まれて死神の塔を調べることを約束したんだ。死神について裏話を教えてあげる。これはちょっと僕も気になるけどね。でもあれかな、進行度下がっちゃうかな。さよなら。疫病ね。ハンティングはやっとくか。徹夜でやってた。あ、待って、ハンティング参加して勝っちゃったわ。つい癖で。何？もうすぐ勝てそうです。もうすぐ寿命で死にそうです。魂の移し替え。あ、出た。息子の魂を私の体に移すことはできますか？試してみる。あなただけ殺します。試してみるだとこれ、上がるのか？頭。立ち去る。立ち去る。今、魂持ってないんだよね。お、戦場を歩いていると何人かの見習い死神が魂を収集しているのが見えました。悲鳴を上げる兵士たちに目を向けると、彼らは重傷で死にかけており、手足を折ったり失血してによって青ざめた唇で母の名を呼んでいます。ただ通り過ぎただけ、彼らの命を絶つ。通り過ぎただけ立つ。テペオロトル様が持ち帰ったクリスタルから虫のやつ？あ、違う？あ、虫だよね。誰もその魔虫を退治しようとしてない。さっきどっちやったっけ？退治しに行くと勢力下がるかな。これ以上は避けたくないな。投資しよう。投資します。200、いや400やっとこう。女王蜂ね。告げ口して、悪地を下げよう。善行ば行うばかりで年寄りの死神を道渡りさせたり、幼い死神に平和の重要性を教えたりしています。おお。最も平和を愛する見習い死神としてあなたは死神の塔から追放されました。夜の主の道もあなたから遠ざかっていきましたと。追放エンディングです。なるほどな。これが悪地を下げたエンディングです。次が戦力を上げてみよう。9397番です。よろしくお願いします。予言が更新されました。先ほどコリントスの町で略奪してきた、あ、テンプル騎士団かな。まだ散らばった魂が残っている。あなたに任せる。行こうか。西暦395年、西ゴートアラリックは死神シワトルの誘いによりギリシャへ侵攻して国王を焼き払いました。シワトルの素早い動きによりあなたはこの歴史事件を見逃しちゃったんだ。ああ、星のスカート。あら、また会いましたね。どうやらお互い誰かに使われる身のままのようですね。私と賭けをしに来たんですか？ああ、前回かけたもんね。魂を奪いに来たのですか？賭けをしに来た？ではかけましょう。自分が呼びつけられるばかりの運命が終わるかどうかを。終わります。実は伝えたいことがありました。次に死神の塔に戻って魂を渡すとき、少し塔にとどまっていて見せたいものがあります。
なるほど。塔にとどまるんだね。待ってください。この偉大な心臓を掘っている途中です。掘り終わるまでどうか私を殺さないでください。彫刻が完成するまで待つか、未完成の芸術作品の方が価値があります。あ、それはそうかもしれない。ここは冥府ですか？カロンはどこ？渡し船は？運賃もちゃんと用意しましたか？コリンズの住民。死神は崇拝すべきです。準備はできているようですね。崇拝すべきです。この組たちに捕まった。もうすぐ処刑される。助けてくれ。軍隊と連絡させ、後悔させてやると。これなんか悪地下がる気がする。処刑を待つ。これは、ここで行くか。無限の楽園。あらゆる生物の奇跡。共に共感しよう。我が主は共感の力でこう授かるのだ。勢力溜まっちゃうかな。借り取る。あ、投資ね。結構持ってるし投資するか。400いこう。選んだ選択肢が属性に、あ、これね。これは結構便利だぞ。海がすっかり汚染されてしまったので、陸地に避難するしかありません。環境を守ることはみんなの責任です。変な生物の魂を刈り取る。なんかもう散々買っちゃってるしね。この10年の魂収穫しないっていう目標が。次の10年でいこう。それがいい。じゃあもらうか。勢力が減りません。この信託は死によって解除されることはできません。そうなんだ。商品ね、いいよ、見てこう。悪地プラス15。いや、勢力は減らしたくないな。あ、でも勢力減らないんだっけ？そうだよね、これ。これ自動発動なのかな？じゃあ悪地もらうか。どうしよっかな。プラス30。でも戦力貯めたいからこれちょっともらおうか。いいや。もう瞑想を試したことある？あ、これ戦力貯められるよ。テペオロトラ様だわ。魂の取引で長文のアイテムを扱う。闇市ね。これはどうしよっかな。調整するか。この妖精たちは人間との契約を破棄し、人間を狂わせてしまいました。そして自分たちも、この妖精たちを連れて行きますが、人間たちはどうすればいいでしょうかと。借り取るか、黒羊。華やかな宮殿を通り過ぎると王子が侍従に黒羊を持つように指示しているのが目に入った。どっちがいいかな。どっちでもいいな。無視するで大将2人をあっさり片付けるなんて。残るは最後の1人です。天素。天素知ってる。さっきあったね。なんて？あいつは妖精の内部事務を裁定する役目なんですけど、とにかくうざいやつです。これもまた悪い妖精ってこと？なんで最初から全部はっきり言わなかったんですか？ちょっと気になるかな。最初で倒れたら話がそこで終わってたんじゃないですか？まあよかろうなのだ。天素収穫。あらゆる料理人が求める伝説の厨房で最悪の料理人が使っても美味しい料理しか作れません。このアイテムは置き換えられず、
廉価されることはありません。これは欲しいね。これはどうしよっかな。断る、受け入れる、断るで、あ、そうそうそう、見つけた。伝説のチューグを見つけたんですね。早速使って美味しい料理が作れるか試してみましょう。作ろう。節のチューグを手にした瞬間、料理の力が次々と湧き出してくるのを感じました。ほほう。蓋を開けた瞬間、金色の光が空に向かって爆発し、まるで BGM まで変わりそうな気がします。食べてもらう？闇料理人の人間？才能かもしれない。結局自分ではまともな料理が作れない現実を受け入れ、再び魂を収穫する死神の道へ戻りました。めでたし。ほう。暗黒料理界の新参者。戦力プラス15、勢力15。いいね、これ。使おう。女王蜂ね。戦力を上げたいんだよね。家伯、金持ちの富豪が家でメイドとして働くよう招待してくれました。妖精の女の子を養うのが大好きだと言っており、本当に素晴らしい方です。こっちでいいかな。もう一度投資しませんか？する。いつもの400で。最大どこまでいけんだろう？ちょっと気になるけどな。顔つきはまだ20代の若者だが、その精神はすでに疲れ果てています。深夜にもかかわらず、彼は背を丸め、パソコンに向かってドキュメントを書き続け、流度、レビュー、レッドラインといった言葉を口ずさんでいます。戦力。ウサギの群れが飛び出してきました。なんと100匹もいます。すべてのウサギが血のように赤いトマトを差し出して、食べて。トマトを口にする。どっちがいいかな。刈り取る。トマトを食べてみるか。狂信者たちが死神を呼び寄せています。彼らは死後に美しい楽園に入れると思っている。見た人は服がある。ハンティング行くか。まあいいか。400、もう一回やる。やる。最近次々と人々が幸福を求めてきて、私はその願いを全て受け入れました。どうか彼らに幸運が訪れますようにと。なるほどな。悪地。幸運はつきました。あなたを連れ去るためにここに来たのですで。もらってこ。どっちがいいかな。あなたの任務はあの城にいる全員の魂ですが、数が多すぎます。通りかかったキノコの妖精に目をつけました。妖精を送り込むで悪地も、若干残ってる。これで強化してもらって戦力が頂点に達し、鎌を振るうことだけが唯一の目標となりました。塔の中で出会う者は次々と切り倒し、大死神はついに現れ、あなたを引き離さざるを得ませんでした。さまようスレイヤーというエンディングで、卓越した戦力を持つあなたは最も危険な移住戦場に魂を収穫するために派遣され、戦場をさまよう殺人となりましたというエンディングです。一旦ステータスのあれだね、エンディングは取れた感じかな。ね。
で、次は絶対10年間魂を収穫しない。これちょっと目標にしてみて。で、これで、死神と塔でシトラリ家と話す。確か、塔にとどまるだっけな。で、いけたはず。エンディングこれね。一応あと7かな。エンディング自体は。ただまあ、衣装がね、結構ある。あとこれ、第1週目っていうのが気になる。これ、1週目ってどこで終わるんだろう。最長勤続年数51年。ほー。で、提出済みは、ただいま、12,100と。あれでも結構余裕で達成してない？そんなことないの？そういうことではないのかな。7899です。目標。アイテム全然あれだね。まだ拾ってないですね。信託も後半が全然ないのと、キャラクターもまだ会ってないキャラクターがいますね。会えるかな。で、衣装がもうちょっとだけ結構ありますね。これを集めていきますか。現世に向かう。とりあえず現世に向かっていいんだよね。ローマの滅亡を見に行こう。お、いいね、行きたい。小説家に出会う。あ、小説家ってあれかな。さっきのピンクの歴史的な事件がもうすぐ発生します。選択に注意してください。歴史的な事件で死亡したら大量の魂を得るチャンスを失います。西郷とアラリックが、ギリシャに侵攻し、多くの都市を略奪した後、イタリアに侵入し、最終的にローマを包囲しました。あなたはシアトルに従ってローマを、郊外に到着しましたが、そこはすでにアラリックの軍によって包囲されていました。城門はまだ破られていませんが、軍隊はオスティアの、港を占領し、ローマは物資の供給を断たれています。ローマは大きすぎる。今、城門を破ったら大量の魂を収穫する時間が足りない。なんか、フォントが急に難しくない？さすが魂の収穫のプロです。こっちかな。補給を失ったローマ城内ではやがて飢餓が起こり、さらに疫病が広がって街中に死体があふれました。第一波の魂を収穫する。いいね。大量大量。ローマ城内の奴隷たちは次々と寝返り。皇帝ホノリウスはやむを得ず死者を送り、アラリックと協定を受け入れて大量の財宝を差し出すことになりました。なんか違う気がしますが、第2波の魂は収穫できないですか？アラリック、何をしている？なぜ直接情を詰め込まないの？反乱した奴隷が門を開けるだろう。彼が求めているのは金です。彼が求めているのは征服です。金です。征服です。こっちかな。アラリックは、猫がネズミを捕まえるような気持ちでローマが財宝を差し出すのを待っていました。一方、ホラリウスは協定の進行を意図的に遅らせ、援軍を待っていました。彼は反撃の準備を整えるとともにアラリックを侮辱する使者を送りました。これは完全に激怒したアラリックはローマ市に直接攻め込むことを決意しました。という、ホロリウスは最後の一歩を間違えました。シワテル、あなたがやったのですか？確かにさっき消しかけてたね。その夜、西ゴートの兵士たちは叫び声を上げながらローマ市内へ突入しました。内部で寝返ったローマの奴隷たちが城門を開き、ローマ市に対する大略奪が始まりました。
城内に入り魂を収穫する。ローマ住民。まさか蛮族がローマを攻略するなんてありえない。永遠の港がこんなに脆いなんて。ローマはもはや栄光を失いました。永遠なものなど存在しないのです。どっちがいいかな。こっち。息子に蔵書を持って地下でいいのかなに避難させた。たとえ私が死んでも全員が死んでもこれらの書籍が伝われば私たちの精神は滅びないだろう。ついでに地下でいいのかなこれ。魂だけが欲しい。ついでにもらっとく。いいだろう。滅びてしまえ。どうせ私はただの奴隷に過ぎない。もしライスがあるなら、俺も貴族様になってみたいんだ。毎日酒を飲んだり、毎晩美人と過ごしたり、考えるだけでも最高だな。来世なんてない。彼を見逃してあげる。略奪は3日3晩続き、ローマはすっかり荒らされ、街中には死体があふれました。シワトルは死体の山の上に立ち、狂ったように笑い声を上げました。いいぞ、ローマ全土の魂を行ってきたりとも無駄にするな。結局は返さなければならないのに。進行上げとくか。戦力がちょっとね、足りなくなってきたね。シワトルの見事な手腕のおかげで、今回の歴史的事件ではあなたが手を出す機会はほとんどありませんでしたが、それでも簡単に大量の魂を手に入れられました。そうだね。悔しいレスにすれば戦力上がるかな。お、ちょっと戻った。2601だよ。西暦410年、アラリックがローマを略奪しました。入場してから6日目に、ゴート軍はローマを去りました。その後間もなくアラリックは、行軍を途中で病に倒れ命を落としましたが、一部では虚栄と富に飽き、死神と取引して生まれ変わることを望んでいたとも言われています。歴史事件を完了。なるほどな。はい、というわけで、これあれだよね。もう散々勝ってきたかな。こっから10年で言ってみる。でもさ、その間に天素が来てしまったらさ、狩らざるを得ないじゃないですか。いやー、来ないでほしいね。何溺れそうですが、一つの質問思いつきました。もしスマホとタブレットが同時に水に落ちた場合、先にどちらを救いますか？考えさせてください。海辺でピンク色の髪の少女が数本の触手に海へ引きずり込まれて飲みました。救助をする、放っておく。あ、小説家だ。なんかあったよね。なんだっけ。まさかまた助けられるとはね。ルルイエやそこに住む怪物が本当にいると思う。さっき捕まってたばっかりじゃないですか。存在しないと思います。まだ取材がある。長生きしてくださいね。ああ、ヨーロッパ人は彼を粉々に食っちまった。ヨーロッパに復讐。お、夜空イベントを一つ選ぶ。夜空イベント？遠征が落ちる。夜空を十分にかき乱す。新しい上司を変えてみませんか？あ、出た。勤務時間朝9時から夜9時まで。週1か。
考えておきます。お断りしますで、人を殺してない。処刑される前に脱出しなければならない。処刑を待つか、牢屋を壊す。これ、戦力下がっちゃうかな。あ、上がった。投資。結構あるよ。投資しよう。増やす。増やす。400以上。800。かけか。かけな。どっちだっけな。100でいいや。裏のターン表か。いいや。はいはい。小戦争ね。収穫しない。ちょっと見てみるか。どれもこれも足りてないんだよな。ここでちょっと補充しよう。戦力上げる。30か。悪地とか貯めたいけどな。これで告げ口をすると悪地下がるんですよね。10年。取引しないから絶対に損はしないよ。行ってみよう。行ってみよう。あなたを小さな部屋に連れて行き、そしてドアに閉じ込めました。持っている魂を全部差し出せ。はは。全部か。2191。まあまあ投資してるんだよな。どうしよっかな。差し出す。これ戦力上がるかな。差し出す。死神の塔の道を修繕するために100魂差し出せるか。ああ、いけるね。いいね。投資するか。200、200、400いけるだろう。正義の味方になりたい子ね。帰って寝る。で、こっち行こっかな。これは助かる。勢力が減らない。これは受け入れよう。出た天素どうしよっかな。でも、見習いなら、この精霊たちは、人間との契約を破棄し、人間を狂わせてしまいました。見習いならワンチャン。大死神シワトルの力の源を教えてくれたら200魂をあげよう。悪地あげたいけどな。来た。こっから借り放題です。偉大なる夜の嵐。言ってごらん。よくできました。第1段階をクリアしました。次は第2段階。優しく善良な心を持ち、ご主人様に対する情熱を保ちましょう。高めの勢力、低めの悪地を保つ。高めの勢力と低めの悪地か。勢力70、悪地30以下。目覚めるときには魂が失われませんが、効果は一度だけです。魂がゼロの場合、効果は発揮しません。受け入れる。特別なサポート。これどういうことなんだろうな。近い。遠征が落ちる。近い星が昇る。近い星が昇る。勢力70以上の悪地30以下。勢力が全然足りないね。この世界が本当の現実だと思っているのか。私たちは皆
巨大な仮想のゲームの中に生きているんだ。君も私もみんなただの NPC なんだ。自由意志なんてないんだ。私たちの運命は最初から決まっているんだ。全く関心がない。 NPC だって自我意識を持つことができます。悪地30。30って数値確認できるん？ここわかんないね。大体かな。これ30かな。全く関心がない。あ、出た。ペニシリン。これは研究が終わるまで待ちましょう。さすがになくなりすぎちゃうから。信託。これは私の仕事ではありません。投資しよう。どうしよっかな。800。800するか。キャットフードを買ってきてもらえませんか？決して自分が食べたいんじゃなくて野良猫にあげたいんです。餌やりを手伝う。餌やり。外で大喧嘩が起こりそう。このままだとカフェが営業できないので助けてもらえませんか？見物、収穫。どっちがいいかな。見物。悪地を30に保ちたいんだよな。収穫。収穫するか。鉄やな。これで。お、いいね。最近儲けてばっかだね。いい感じじゃない？ 400 やっちゃおう。死神の塔の外にある荒野であなたはその同僚に出会った。彼女はまるで終わりなき、無境の夢にとられていかぬようでした。彼女が何を見たのかわからないが、見開かれたうつらない瞳が薄れゆく自我を完全に失っていることを物語っています。これは、勢力70欲しいんで、ほっとくで。この国は絶え間ない戦争で荒れ果て、10代の子供が悪行を重ね、軍隊を結成しています。収穫に来たあなたは彼女がその子供たちと次々と縛り上げて、飛行船に詰め込みながら再教育だ。諦めるわけにはいかない。などとつぶやいているのを目撃しました。救いようがない。直接収穫しよう。まあいいか。もしかしたら彼女がうまくいくかもしれない。これはちょっと気になるな。70貯めたいんだよな。あ、もうそんな時間？待って、これってさ、戦力15。あ、ちょうどよくない？はい。魂収穫効率。お、いいっすね。これ、助かる。シトラリ家に会いに行くか。死神の塔の中枢をしばらくさまよっていたら、シトラリ家の部屋がどこにいるか、どこかわからないことに気づきました。あ、いた。自分の部屋に戻ると、シトラリ家がそこで待っていることに気がつきました。忘れていましたが、私はもう死神の塔に住んでいません。前に約束した時は死神の塔にしばらくとどまっていてもらったから、もちろん会いに行くつもりだったんです。しかし私がここにいるのには理由があります。死神の塔の他のエリアに行ったことがありますか？いつも中層にいました。そう、すべての見習い死神は中層にいます。結局死神の塔に戻って魂を提出した後、すぐに離れることができるので、食事も水分も取らず、せいぜい部屋で少し寝るだけです。不思議に思わないですか？死神の塔はこんなに大きいのに、他のエリアは一体何のために使われているのか、あるいはなぜ見習い死神は中層でしか活動できないのですか？不思議です。結局
私は死神の勢力に属していないので、ただシュロットルと賭けをして負けただけです。それで言いたいのは、今の死神の塔が全て嘘に見えるってことです。新コード貯めたいんだよな。なぜ見習い死神は皆同じような見た目をしているのか。なぜ提出する魂が足りないと粛清されてしまうのか。彼女たちは記憶さえ残らないのです。初めて粛清された見習い死神が記憶を残さないことを知り、さらにはシュワトルがあなたの魂の提出で継続的であると思っています。これは今までの経験と若干矛盾していますが、これはシトラリ家に伝えますか？伝える。黙ってる。黙るか。なんかずっと変だと思ってましたけど、ある日これを見つけたんです。シトラリ家は石碑の蓋を持ち上げました。棺の下には実体がなく、そこには漆黒の虚無が広がっていました。一度も疑問に思ったことはありませんか？なぜ石碑の中ではなく石碑の上で目覚めたのですか？普通の石のベッドだと思ってました。蓋は開けられません。見習い死神が死神の塔に戻って魂を提出する際に巨大なエネルギーが蓋を緩めるのです。20年ごとに1回。これがこの部屋にいる理由であり、あなたに伝えることです。伝えたいことです。もし現状に疑問を思っているなら、ここで答えが見つかるかもしれません。他の大死神にバレないのですか？予知できるのはシュロトルだけですが、彼女は不動脈です。不動派か。不動派です。石碑の異常も彼女の許可によるものではないかと疑っています。次に予言を知るとき、この洞窟に入るかもしれません。なるほどな。言いたいことはこれで終わりです。降りるかどうか自分で決めてください。次に生きているあなたに会えることを祈っています。真実に向き合う覚悟をする。死神の塔の他のエリアへの入り口が発見されました。魂の提出を完了するたびに自分の部屋に戻って探索することができます。この下は未知の領域であり、非常に高い危険度を伴いますので、十分な準備をしてください。準備ってなんだろう。行ってみるか。深い洞窟に飛び込むと、頭上のわずかな光がどんどん遠ざかっていくのを感じました。もう二度と戻れないかもしれないことに気づきました。死神の塔の仮想禁域を探索します。後戻りはできません。探索することで勢力が消耗されます。行こうか。目を開けると目の前に真っ暗な扉が現れました。これは分岐点で前には扉があります。扉、右折、扉。扉開けてみるか。扉は動かず、脳裏に一つの言葉が浮かび上がりました。こちら側からは開けられません。右折するか。分岐点、前。ここだね。階段を登ってんのかなこれは。前に行ってみるか。かなりの時間を歩いて何部屋分も進んだように感じます。飛び降りる、右折する。一旦下行ってみるか。深い穴に飛び込んだものの地面に到着せず、思っていたよりも長く空中を落ち続けています。通覚を遮断する。どうしよっかな。右折する、飛び降りる。一番下行ってみるか。どこまで行けんのかな。なんかやばそう。大丈夫かな。まだ行ける？
残念ながら下には何も存在せず、あなたは無限の極に吸い込まれました。おー。まあ、魂持ってなかったしな。お、1万いきました。死神番号10621番です。死神が一般人の認識に入るのを見届ける。どういうことだろう。劇団でキョンシーをやっているけど、よく演技が下手だって言われる。何人かに噛みついて殺そう。メイドの特訓ちょっとやってみるか。勢力70の悪地30かね。悪地30、勢力は、これは魔中のやつね。勢力を貯めたいから、これで、正規に報告されていない不正な魂をいくつか押収した。悪地下げすぎるとあれかな。プロテインパウダーを持ってきた。寝る、飲む。寝る、寝る。あ、来た。新商品ね。魂ゼロなんですよね。お、南極の凍てつく、雪原が、内肉に覆われた怪物たちが、ピンク髪の少女、またか。まるで生きた神様みたいだよ。誰かにそう呼ばれてたことある？あ、これ達成できるかな？違うかな？実は死神なんですけど。あ、どうでもいいんですね。そんなことはどうでもいいよ。南極の古の者たちとショゴスがまた生きてると思う？みんな死んでると思う。さっき追いかけられてたので、そいつらじゃないですか？どっちがいいかな？みんな死んでいると思います。そいつら。伝説は嘘じゃなかった。これを本に書き残さなきゃ。お、小説家に冒険に行くようお願いする。おお。あのオフのやつね。数粒の、貧弱な豆を悲しげに数えている。最後のメイドレッスン。ご主人様の第一に考え、ご主人様を守る力を身につけること、ご主人様を危険にさらすことはメイドとしての失格です。極めて高い戦力と極めて低い死神信仰を保つ。戦力80の信仰20。今逆転してるんだけど。これは欲しいね。これは遠征が落ちる。遠征が1に。これはあれかな？リセットするか。ちょっとリセットしてもらおうか。戦力80だもんね。うん。道端に小さな姿が見え、鼻を鳴らしながら震えていました。近づいてみると、それは傷を負った妖精です。どうやら、残霊師か。悪地が下がりすぎちゃうかもな。私には関係ない。妊婦を救う。悪地下がるもんな。関係ない。投資しよう。あんまないからな。100、200で。はいはい、ケロベロスね。これどうしよっかな。犬探すのを手伝う。NPC の自由意志ね。これは
どっちでもいいな。死神のやってることについてどう思う？これは邪悪正義。どうしようかな。邪悪にして進行度下げるか。これはあ、下がっちゃうのか。投資しよう。で一旦200で。これでいくか。不思議なことに順調に歩いていたら急に地面から大量の塩辛い海水が溢れ出てきました。青いタコ。無視する。刈り取る。我々の神々は1000年の時を得ても私に応じなかった。ただ一人、あの黒きファラオだけが私に力を与えてくれた。今その力を使ってヨーロッパに復讐をするのだ。天外の力を引き寄せるのを止める。腰を据えて魂の収穫を待つ。下がるのか。そっか。パーペチュアルモーション。お、これはちょっと見てみるか。奇形のキノコ。増加。勢力欲しいかもな。20見てみるか。キノコ何？話している相手の言葉ではなく、世界中の誰かに言葉をランダムに聞くことになります。どういうこと？古代の試合が行われており、ボールを蹴る選手たちの中で勝者は死神への生贄として捧げられることになりました。いらない。欲しいな。正直欲しいよ。え？あなたの負けです。え？黒羊を救う。無視する。信仰を下げたいんだよな。最近山林の周りに人が出入りしているんだけど、結界を張ったのにいつも中に入ってくるんだ。ちょっと追い払ってくれないか。人間たちの魂を刈り取る。彼らを追い払う。やっていることについて、老人を偽装死させて逃がそう。この城の魂も全部収穫しよう。収穫しようだと進行度上がっちゃうかな。これで投資しよう。今回は200でいこう。取引しましょうか。死神ちゃんよ。お、こいつやっと喋った。もし大死神シワトルの力の源をあれこいつ前にも言われたな。変な生物の魂を刈り取る。立ち去る。魂刈り取る。指示に従わなかったことに気づき、濃い霧に包み込まれました。幸運はつきました。あなたを連れ去るためにここに来たのです。それをやめればまだ救いがあります。あ、小説家だ。取材のアイデアが湧いてこない。エジプトの死神の行方を探すのを手伝ってくれますか？なんだろうこれ。行こう。埋もれた秘密を探る。私はまだ死ぬわけにはいきません。復讐をさせてください。私と彼の魂を一緒にあげます。キノコの要請を裏切る。そうしてはいけない。まあ、アクチはそんな関係ないしな。魔中のやつね。
欲しい商品のタイプを選べるんだ。もう一度投資する。属性現象の程度を選んでください。投資する。聞いたところによると、テペオロトル様は悪徳商人に騙され、怒りに駆られてその商人を追いかけ切り続けたそうだ。しかし商人はそのケムクジャラの尻尾を見せた瞬間、大死神はそのものを逃がすことにした。投資額を増やす。まさか蛮族がローマを攻略するなんてありえない。永遠の都がこんなにも脆いなんて。どうした星野。400。あなたと同僚はある哲学者が告発されているのを見かけました。かの演説を聞き終えると、2人ともその老人がなかなか面白い人物だと思いました。しかしアテネ市民はどうしても彼を殺そうとしている。人間が残酷になると死神でさえ後ろに引っ込むしかありません。彼に合わせてあげよう。ヨーロッパに復讐しよう。合わせてあげようだと勢力下がっちゃうかな。あ、もう20年経った。これでどうにか。信託。魂を収穫するとき、勢力が変わりません。勢力は、受け入れるか。そうだね。勢力は変わらなくていいんだよ。死神の塔の他のエリアを探索する。探索してみるか。仮想で、行こう。あ、ついでにメイドの特訓クリアしました。ラッキー。で、これは扉開けられないんで右折で、さっきはね、ずっと前に行ったんだよ。一旦さ、こっちしらみつぶしにしてみる。で、分岐点で、これは一回降りて、戦争で壊れた町に向かったところ、目の前にカタツムリの妖精が現れました。宝徳を積んでいます。若き友よ、引き返すことをお勧めします。その町の住民にはまだ一筋の生き残る可能性があります。感覚を遮断する。無理して耐える。分岐点。まだ一回降りれた。で、ここを右折。目の前。右折するか。石板エレベーター乗ろう。あ、エレベーターはあなたを死神の塔の中層へ連れ戻し、やがて深い溝に消えてしまいました。もうちょい寝るか。寝て、平均まで戻してから出るか。パーペチュアルモーションマシン。あと数年時間をいただけませんか。あれこいつ、バルカン K、投資するのやめたの？あ、違うか。投資できるのか。いや、魂持ってないんだよね。あ、出た。天素だ。天素のあったよね。これ。天素を収穫する。我が一族の妖精が甚大な被害を受けている。一般人には到底できないことだが、誰の仕業か知っているか。この私なんですけど、そしてあなたにも死んでもらいます。大口を叩くな。この世に妖精はもうほとんど残っていないんだ。むやみに魂を奪うこと、お前たちにとってよくないはずだ。大量の戦力が消耗される。耐えられるかな。あ、いけた。いいね。効果は一度だけ。これさ、もう持ってるんだよね。2個持ちできんのかな。
この力はおそらく魂に連お、そうなんだ。これで全部の魂です。どうか許してください。死神ほどの苦しみなんてあるわけない。この辺はもう、あれかな、気にしなくて大丈夫かな。すべてのメイドレッスンを終了しました。これで立派なメイドとして認められます。やったね。ありがとうございました。ちょっと待って。私がこれをやるべきなんですか？どっちがいいんかな？疑問に持ってみる。お、完璧なメイド。この衣装を身につけて目覚めると、全属性プラス10。いいね。今着替えてんのってちなみに、戦力15、勢力15。これは、どうしよっかな。戦力15、勢力15。まあでもそんなに困ってないからな。まあ、せっかくだし着替えてみるか。メイド、いた。こっちか。髪型だけ変えられたりするんだよね。どれが好き？いやー、迷うな。この辺に戻ってみるのもいいよね。これで、ありかもな。これで行ってみるか。この衣装、悪地がマイナス15になるのか。全属性プラス10。で、こっちの方がちょっと嬉しいかもな。で、髪型を、これはこういうのとか、どう？いいな。これで。これで。はい。これ持ってるんで、少し損したらしい。借り取るか。魂かけね。今、魂あんま持ってないんだよね。我が主が前の村で生まれようとしている。別の道を進んだ方がいい。不思議な生物の出産を妨げたあなたの頭は重く打撃を受けたような感覚に満たされた。無視する。そっか、下がっちゃうのか。フライト機長ね。あなたしか殺しません。いい取引です。進行度上げたいな。夜空を導く力。夜空を十分にかき乱す遠征が位置につく。遠征位置につく。そういうことね。論文が書き終わる。最終原稿。急いでる。こっちも急ぎなんだね。ニクス。古代文明の眠りの神と死の神の姉妹が、その緑髪の女を引き止め、神の力を取り戻して古代文明を救うように求めています。しかし彼女は微笑みながら、神の力はすでにこの時代に捧げた、いわゆる凡人の時代にと答えました。
よくわからないけど尊重する。よくわからないけど尊重するは口下がっちゃうから、死神の塔に捧げた方がマシだ。魂ないけど200するかな。200しとこ。今ね、魂ないんすよ。出た。不安定な毒薬で致死率は 50%。そして私はこの毒薬が入った箱の中に隠れる。箱を開けなければ私が死んでたかどうかわからない。俺は箱を開けよう。なんで生きてんのかよ。どうしよっかな。いいや。大死神シワトルの力の源。なかなかいい取引ですね。どっちも欲しいんだよな。あらゆる生物の奇跡、共に共感しよう。借り取るか。お、いいね。で、どうしよっかな。猫の方に投資いっぱいしたいんだよな。図書館ね。火を放つ、生還する。火放つか。偉大なる門の主よ、この忠実な僕は無境で迷ってしまった。現世連れ戻してください。無視する。無視する。魂とかね。いや。死神が一般人の認識に入るのを見届ける。これは関係ないかな。これでいこうか。出た。目の前のビーチは戦争を終えたばかりです。無数の魚人の死体が波の中で浮かんだり沈んだりしています。数匹の神聖の魚人が目を開いてかすかな鳴き声を上げており、彼らは人間の赤ん坊に似ています。変な魂、変な生物の魂を借り取るか。これはな、そんなにいらないかな。サポートを受けられるんならって感じはするな。闇が移り変わる。はあはあ、なるほどね。言ってごらんなさい。興味がないです。興味がないです。興味ないな。数年間、工事で多くもらったお金を1年も使っていない。工事で多くもらったお金を1円も使っていない。関係ないですね。投資しよう。1.3 倍だから、200かな。行方不明のエジプトの死神の居場所を見つけたよ。ここ、地下にいるんだけど、入り口が岩の崩落で防がれて降りられない。なんとかしようか。なんて思うんだろうな。示してくれた場所に到着した。エジプトの地下にあるこの洞窟境界は地盤変動で崩れていて、入り口が完全に封鎖されている。アヌビスだ。積もった岩を切り開き、複雑な地下境界に入ると、アヌビスが境界の中心で巨大な岩に押さえつけられています。暗黒のファラオがエジプトに降臨した後、私はここに封印されてしまった。そのせいで亡者を守り、魂を死神の塔に導くことができなくなった。もう手遅れだ。私の魂は何百年も死神の塔に戻れず、今や消えかけている。この最後の魂の伝承を受け取ってほしい。砂漠の死神祭司。砂漠の死神アヌビスの遺物。熱心な信者たちはもはや応答を聞くことができない。これは特に効果ないのかな。
着替えてみるか。ほー。エジプトの死神は地下のどこかで完全に消えてしまいました。その時あなたは天空の彼方に神をも凌駕する恐ろしい存在がいることに気づきました。天空の彼方。おお。ああ、城を燃やすやつね。あの建物が何か知っているか。これは戦力やっちゃうかな。ドリフトさせて6人の魂を回収する。ドリフト決めるか。損したのか、残念。3377。ちょっと足りないんだよな。どうしよっかな。200くらいはやっとくか。いや、今魂ないんで無限虚無。あ、無限虚空ってさ、関係ないかな。さっき入ったとこ。星を動かすその力で私に答えよ。の庭にいるはず。どこの庭にいるはずじゃないかい。気になるね。あ、もう回収の時間だ。やべ。足りるかな。すでに40年分の魂の提出を終えているので、勤務年数40年の時に粛清されない。おー、よかった。死神の信託。勢力が変わらない。これは助かるかもな。死神の塔行くか。塔の仮装。行こう。右に行って、もう一回前に行って、ここの分岐点で飛び降りて次右折するか。これはこうして、で、ここ左折する。分岐点がある。右折か左折か。左回りに行ってみるか。かなりの時間を歩いて、何部屋分も進んだように感じます。この部屋には一切の出口がなく、足を踏み入れた途端、背後の道は壁によって塞がれてしまいました。戻る道も生きる道もありません。死神の塔にまた一つ、無形の墓が増えました。なるほどな。再び目覚める。11000、12000いったね。12025番でございます。おはようございます。行くか。魂を毎日収穫していてさすがに疲れない。箱の山の中で少し休んでみなさい。何か。なんだ。いっぱい更新されたけど、これ全部見れないんだよね。一人邪悪な死神と出会う。テンプル騎士団の終焉を見届ける。あと1387ね。1387なら結構余裕じゃない？箱の山の中。ちょっと休むか。箱の山の中に横たわると動物の毛が少し痒く感じたが、山林の静けさに包まれ、だんだんと心が落ち着いてきました。目を閉じると広がる闇は冷たさではなく、かすかなぬくもりを感じさせました。意識が徐々に沈んでいきます。自分の意識が闇の中で確実に沈んでいくことに気づいた時には、もう自力で目覚めることはできなくなっています。慣れない冷たさがそばに迫ってきたのを感じた直後、足がしっかりと地面に触れた実感をしました。目を開けると目の前には荒れ果てた小さな町が広がり、周囲には焼け落ちた家々が残骸として横たわっています。ゴーン。
遠くの時計台から長い鐘の名が響きました。振り向くと壁には黒い液体で塗りつけられた文字があります。ここの空間は混沌としているが、鐘の音が方向を示してくれる。長い鐘の音を聞いたら左に曲がり、短い鐘の音を聞いたら右に曲がる。長い鐘で左で、短い鐘で右。振り返ると無境で広がる無限の荒野が目に入りました。そして再び赤黒く染まった廃墟を向けました。どうやら探索しなければここから脱出する術はないようです。遠くの時計台から長い鐘の音が響きました。長い鐘の音は左だよね。そう、長い鐘の音は左。分かれ道にたどり着いたとき、コンとどこか時計台から短い鐘の音が響きましたは右。分かれ道にたどり着いたとき、ゴーンとどこかの時計台から長い鐘の音が響きました。左。分かれ道にたどり着いたとき、コンとどこかの時計台から短い鐘の音が響きまして右。分かれ道にたどり着いたとき、短い鐘の音は右。目の前にある建物は整然としており、強化された外壁のおかげで大きな衝撃にもかかわらず内部の物品はほとんど無事です。建物内部には大量の物品が散らばり、受付カウンターや外部からの連絡を受けるレトロな電話機などが見受けられます。受付カウンター。受付カウンターの上は散らかっているが、ひときわ目立つ一冊のメモ帳が机に釘で固定されています。この不気味な街でずっと迷っていて、この市役所を見つけた時にはもう一歩も進む気力がなかった。街中はほとんど歩き回った結果、かつてこの街に黒い隕石が落下した衝突さと推測した。だから私はここを国勢町と呼ぶことにした。この町の住民はあの不気味な隕石によって怪物に変えられ、町の至るところにさまよっている。この町を出る方法は未だにわからないが、遠くから響く鐘の音が気にかかっている。もしもあの時計台にたどり着ければ。ここから先の文字が乱れていて読みにくくなっている。受話器を取った途端、すぐに声が聞こえました。違う。町の入り口の黒い字は違っています。あなたは騙されました。逆かな。電話の中にはすでに音がなくなっています。電話のベースを見つけましたが、そこにはモーターもハンドルもなく空っぽです。振り返った時、ドアの外にはもっと大きな怪物が姿を現せました。彼はあなたをじっと見つめていましたが、何もせずにいます。ヘルメス。その怪物が突然あなたに突進し、巨大な黒い体が瞬く間にあなたを飲み込んでしまいました。食われたかな。再び目を開けると、その町の入り口に戻ってきました。ゴーン。ってことは、これ右で左左左ゴーン右。お、来た。あなたは大時計台の下に来ました。町で最も高い建物なのに隕石の衝撃で壊されていないなんて信じられない。あなたは時計塔の内部に入り、精密な機械の文字盤を見上げると、ふと一つの疑問が心に浮かびました。機械式の時計はなぜ鐘の音を鳴らせるのですか？音を出す装置が設置されている。鐘の音はここから発生しているわけじゃないかな。あなたは時計塔の内部にある自国のコントロールレバーに気づきました。おそらく塔の守衛が夜に時報の鐘の音を消すために使うレバーです。予想していた階段の降下や機械の動作は何も起こらず、時計は普通に動き続けています。装置に向かって一頭を振り下ろす。反応がない。普
通に動き続けている。その脆い装置を一刀で切り裂きました。その中から錆びついた鍵が落ちてきました。国政庁にある封印された図書館の扉を開くことができます。このアイテムは置き換えられず連化されません。遠くのどこからか大量の怪物が方向が聞こえてきました。その怪物たちは別の方向へ向かっているようです。時計塔の下に戻ると、入り口を完全に塞いでいるさらに大きな怪物が目に入りました。これは入り口に戻されちゃうんだよね。巨大な怪物は門に弱いと思っていると、彼は壁を突き破ってあなたに向かって突進しました。結局戻ってくるんだ。再び目を開けるとまた町の入り口に戻っていました。しかし今回は明らかに異なる点に気づきました。壁に書かれた黒い文字の内容が変わっている。あなたは鐘を鳴らしました。今、鐘の音は混乱しています。もはや鐘の音で方向を判断することはできません。でも大丈夫です。道が開けました。時計台が見えれば右に曲がり、見えなくなれば左に曲がってください。時計台が見えれば右、見えなくなれば左。目の前で燃えている小さな町を見つめると、遠くの時計台が不動のままそびえ立っています。遠くの時計台から長い、見えるのこれは。時計台が見えたら右、見えなくなれば左。これは見えてる状態でいいのかな。じゃあ右ってことかな。分かれ道にたどり着いたとき、右？なんか来た。目の前に無形のモンスターが現れ、あなたの気配に強い不快感を表しました。遠回りを試みる。積極的に攻める。これはどうなんだろう。これで見えなくなったから、左に行けばいいのかな。で、これ見えてるんで、分かれ道、右あれでもこれ、電話機、違う。何が？街の入り口の黒い字は間違っている。あなたは騙されている。ってことは、見えたら左、見えなければ右。メモ帳の中身を見る。進む。国政庁ね。時計塔に、これ結局あれなのか。見えたら右だから左かな。左で右で見えるから左。来た。一棟の建物の前に来ました。古びた石の壁がその建物をしっかりと保護しており、これが町で唯一の無傷な建物かもしれません。ライブラリー、図書館だね。この建物が何かの結界のようなもので封印されていることに気づきました。石の扉を鎌で直接切り開こうとするとき、扉にある鍵穴が目に、鍵持ってるよ。石の扉が音を立てて開き、あなたは巨大で古い建物の中に足を踏み入れました。周囲には埃をかぶったさまざまな書籍と巨大な古い多くの書
書棚があります。まるで図書館のようです。あなたはゆっくりと図書館の奥へ進みました。結界の影響で建物の内部には無形モンスターはいませんでした。奥に進むと周囲の光がますます明るくなり、近くに生き物たちがあることに気づきました。重なった書棚を回り込んで図書館の中に中心にたどり着くと、椅子に座って本を読んでいる中年の男性が目に入りました。彼は軽装のスーツを着ており、集中した表情であなたの到着には気づいていないようです。声をかける。もう少し近づく。死神？あなたはここにいるべきではないが、ヘルメスがあなたを止めなかったのか？ヘルメスは知ってるな。見ての通り、ここは隕石に襲われて壊れた小さな町だ。あなたがここに入ったのはただの偶然だ。特に用事がないなら帰っていい。もともとここを離れるつもりだというのか。私の知る限り、死神は死後、その魂が死神の塔に戻るはずだから、ここを離れるのはそう難しいことではないはずだ。それは最後の手段。誰かに話し方が下手だって言われたことありますか？最後の手段。だから離れる方法があるのなら私に聞く必要はない。もしどうやって離れるか知っていたら、ここで私に会うことはなかっただろう。目の前の無関心な男から有益な情報を得られないと悟り、振り返って去ろうとしたその時、背後の鎌がうなり声を上げ始め、手元にしびれるような振動が伝わってきた。鎌が離れ、あなたとその男の横を飛び越えて、図書館の中央の床タイルにまっすぐ突き刺さりました。そのタイルは周囲のものよりもさらに深い黒で乱雑に並んでいて、何かが埋まっているように見えました。開けない方がいいよ。これについてはまだ分かっていないので、軽率に開けると、無視する。どうなりますか？無視して開けるか。彼が反応する間もなく、鎌が中央の床に大きく振り上げ、漆黒の以下の波動が一気にそこから放たれました。鎌が大半を防いだものの、以下の衝撃が二人にまで及びました。この町に落ちた隕石、あれは通常の隕石よりもはるかに複雑なエネルギーと構造を持っている。言い換えれば、あれはまだ生きている。まるで種のようだ。あなたはさっき以下の衝撃を受けました。私がどうやってヘルメスと一緒にあれに運び入れ封じ込めたのか想像できる。あれのそばにいる限り衝撃を受けるのは時間の問題だ。目の前の鎌がまっすぐに立っていて、刃と塚のあるクリスタルがエネルギーの衝撃を受けて光っています。さらに細長い多角形のクリスタルが、正体の壁を通り抜けてあなたの目の前に浮かんできました。伝説アイテムソウルストーン。そのクリスタルは栄夜のような暗い気配と予測不可能な巨大なエネルギーを放出しています。しかしあなたは危険を感じることなく、むしろなんとなく懐かしい感覚を押し寄せてきました。それは精密な魂の貯蔵容器のように見えるが、ただ無臭の魂を保管するだけのものとも思えない。ただ強い生物をすべて魂や記憶、能力を含めて研究の価値がありそうだ。このクリスタルは私を連れ出すことが持っていけるかってこと？自分で確認してみたら。夜の主の記憶と魂を封印した特殊な容器です。持ち主の肉体が破壊されても魂はここに保存されます。クリスタルを手に取ると予想していた能力の大幅な向上は現れず、薄い障壁がほとんどのエネルギーを包み込みました。この黒いクリスタルは再び鎌の中に隠れました。現世の座標を見つけました。離れていいですか？
振り返ると教授はえぐり上げられた床のタイルを元の位置に戻そうと苦戦しています。もう言ってもらってもいい。まったく厄介なことを。このものが何なのか解明するまでは帰れるつもりはないし、そもそも離れるつもりもなかった。教授が砕けた床のタイルを片付け終えると、さっきの読みかけの本を手にし、再び椅子に腰を下ろすのを見つめると、あなたもこの教授の説得するのを無理だと悟りました。現世に戻る。へえ、なんか手に入れたね。これはずっと持っていられるのかな。夜の主の記憶と魂を封印した特殊な容器。主の肉体が破壊されても魂はここに保存されます。どういう効果があるんだろう。捨て振りできる。お、とんでもない捨て振りが。初期進行。なるほどね。初期進行か。とりあえず上限上げておきたいな。勢力の上限は割と減りがちだから、こことこことこの辺さ、150、153。とりあえず上限一旦ね。戦力そんなに上がんなかったしな。これから上がってくのかな。じゃあこれで初期進行高めでいくか。で、いや、進行溜まりやすいからこれはよくって、戦力と勢力も上げとくかな。悪地もまあまあ上がるしな。どうしよっかな。悪地の上限上げて、この辺の上限な、結構厳しめだったからな。で、あと効率に全振りする。一旦これでいってみるか。で、なんだい？魂のない生物には狩られる価値がない。魚みたいな生き物が呪文を唱えています。どうしよっかな。ハリートルか。トマトのやつ出た。もうすぐ寿命で死にそうです。息子の魂ね。試してみる？オークションね。オークションは今ね、魂持ってないんだよね。勝手に信託を配ってる。報告しよう。私たち恋の一族は竜門を越えなければ竜にはなれません。竜の世界はきっと美しいでしょう。竜になった祖先は誰一人とも戻ってこなかった。騙されたんです。5分を200までかな。キノコの妖精は胞子の森を守っています。この森の空気を一口吸えばすぐに恍惚状態に陥りいたり止められなくなります。もしかしたら魂を素早く集めるために使えるかもしれません。人間をここへ導く道を作る。とりあえず一口吸ってみようか。目玉な。いいよ。ペニシリンな。研究が終わるまで待つ。やったね。
200やろ。これどうしよっかな。そんなに困ってないよね。キノコスープ。美味しくて死にそう。マジで死んだのですか？じゃあ収穫します。収穫するか。バビロンの町には空中庭園があり、珍しい花がいっぱいです。そこで採れた蜂蜜で幸せな蜜酒を作ることができます。お願いです。門番を倒して私を中に入れて蜂蜜を取らせてください。あ、いいんじゃない？特にタスクに関係するものは出てこないね。邪悪な死神、誰だろうな。これはあれかな、中層にいないと会えないかな。信託、商品ね。今いいかな。あなたと同僚は戦場を見下ろしています。ミンチキと呼ばれるこの戦いはすでに5ヶ月目に入り、数十万発の毒ガス弾が人間の肉体に降り注いでいます。そこに緑髪の少女が飛行船を操縦し現れ、負傷者を救出し始めたのが見えました。彼女を止める。これらの魂は死神のものだ。放っておけ。無駄なことばかりするものだ。止めるか。北死病の範囲が広がりすぎて魂を集める速度が広がる速度が追いつかない。勢力貯めたいんだよな。あ、来た。再び国政庁の座標を見つけました。行く行く。これは右あ、逆だったかこれが。もしかして見えなければ右、左。あ、イーブナーの依頼品を見つけました。次に会った時に渡しましょう。教会の中心にあるなんて読むんだろう。聖池でいいのかなには乾ききった大量の血痕が残っています。中央排水口は赤い肉塊で塞がっています。亡霊の胎盤。シワトルは生まれた時から死を迎えました。このアイテムを持ってシワトルと戦うとき、戦力と悪地は消費されません。シワトルの私物を手に入れましたっていう実績を手に入れてましたね。干からびた胎盤に触れた瞬間、無限の闇があなたを包み込みました。遥か昔の自分のものではない記憶が耳元で囁くが、その声はぼんやりとしか聞こえません。もがいてみると、今回は何の抵抗も感じず、周囲の闇が薄れていき、再び現世に戻ってきました。あ、帰ってきた。赤い池。あ、行こうか、一緒に。キラキラしたものをいくつかくれませんか？ダイヤや魂などお礼に蜂蜜をあげます。蜂蜜と引き換えに魂を提供する。あなたの魂をもらいます。おそらく商人に魂と引き換えに売ることができます。持ってみるか。自由意志のやつね。全く関心がない。
あんまないな。いやでもな、この猫には200くらいはしたいんだよな。全属性10プラス10。なんか着替えようかなと思って。これ結構お気に入りなんだよな。アノビスの遺物。猫出てきたし。疫病の広め方ね。勢力欲しいからな。久しぶりじゃないこの子。彼女は突然姿を現し、血まみれの宝箱を差し出しました。その中には呪いの宝石として名高い青い宝石が入っており、それを手にした者は皆悲惨な最後を迎えると言われている。どうやら彼女もその犠牲者の一人らしいです。受け取ろ。よし、これで邪悪な奴らは全部片付けました。助けてくれてありがとう。これは山林を守るためのものですけど、もう必要ないから君にあげます。大地の何石？掟石？テペオロトルはこのものを使ってテオティワカンの安定を保ちます。このアイテムを持ってテペオロトルと戦っても勢力を消耗しません。大死神と戦うことがあるんだね。待って。アイテムの上限が。蜂蜜なくしちゃったのかな今のって。ちょっと準備をしてくる。さようなら。戦場を歩いていると何人かの見習い死神が魂を収集しているのが見えました。悲鳴を上げる兵士たちに目を向けると、彼らは重傷で死にかけており、手足を折ったり、失血によって青ざめた唇で母の名を呼んでいます。彼らの命を絶つ。あ、もうそんな時間か。足りてないな。あ、よかった。死神の神託。勢力が変わらない。これは受け入れてもいいか。部屋に戻る。探索するか。死神の塔の仮装を行きましょう。これは右折して、前回前に進んだんだっけ。で、飛び降りて、で、右折で、今回左折してみる。廊下にかすかに光を放つ石が置いてあります。分岐点。これ落ちたらまずいかな。ここから先は虚空しかないんだね。視界に赤い姿が現れました。彼女の艶やかな、なんかいっぱいある。天外からの物語。シワトルの私物。あれでも持ってるよね。シワトルの私物。これだよね。
で何、彼女のあでやかな赤い髪は腰まで流れています。人間でないとことを見抜かれました。話しかける。イーブな交流の女王。最悪だ。死神と会うなんて。頼むから来ないで。まだ長生きするつもりなんだけど。そうだ、取引に興味ないか。人を探してるんだが、手を貸してもらえないか。何がもらえるんですか？私は錬金術が使えるから、いらないものを魂に変えてあげられるよ。いらないものないんだよな。高純度な黄金が欲しい。もしかしてお金を騙そうとしている？心に留めておく。光竜の女王が掌握する錬金術はアイテムを魂へと連成することができる。特に負の力を持つアイテムを優先的に連成するが、伝説級のアイテムは連成することができない。さらに光竜の女王の錬金術は安定性に欠けるため、得られる魂の数は一定ではない。いや、興味がない。ケムクジラね。疫病が彼らの理性を奪ってしまった。残業でもしないか。ああ、なるほどね。残業するか。これはどうしようかな。告げ口したら悪地下がっちゃうんで。NPC の自由意志。黒死病ね。魂欲しいし手伝うか。万物の母よ、あなたの降臨を願い、この町を捧げます。腐った魂を刈り取る。儀式を止める。刈り取るか。いや、いいかな。ジャッカルの頭を持つ死神を見つけたら、それはアヌビスだ。彼は力を失ってあちこちに隠れてる。いや、これあれかな。このイベントの時に、この衣装を着替えてたらなんかあったのかな。南極探検ね。投資400、200、一旦200かな。変えるために100万借金。死神の塔に府中の見習い死神ね。同行して、いや、これは、戦争で壊れた町に向かったところ、目の前のカタツムリの妖精が現れました。高徳を積んでいます。若き友よ。引き返すことをお勧めします。これな、戦力がなくなっちゃうんだよな。赤い湖、入るか。人間を狂わせてしまいました。そして自分たちも、はい。これは、マリットルか。収穫してみる。オフィスビルな。気力満々、今夜は残業だ。シワトル様とテペオロトル様不仲説ね。はいはい。そろそろ勢力がたまりそうだね。どうしよっかな。この危険な女、どうやら死神に興味があるらしい。あなたと同僚を見つけるとしつこく追いかけてきます。戦いますか？
戦う。戦うと戦力下がるかな。あー、戦力つけちゃったな。そうだよな。意外と戦力使うんだな、後半で。1万3000いったね。1万3213号です。おはようございます。捨て売り。まあいいでしょう、まだ。テオティワカンが滅びました。人類のあの都市の方です。交流の女王に出会う。なんか奇遇がいっぱいあるんだけどさ、これ全部確認とかできないのかな。私たちを崇める人間は自らの都市に私たちの無教の地の名を与えました。その効果は絶大でした。あの大死神は怒り狂い、その都市を燃やし尽けしたのです。テペオロトル様ですか。人類の神話には私たちが彼らをすでに3度も滅ぼしたと書かれています。今や彼らは第4太陽暦の人類だというのに、それでも私たちに祈り崇拝しています。なんだかおかしいですね。それが人類の本性かもしれません。人類はまだ十分に強くないのかもしれません。今回もまた一緒に残業することになったから伝えに来ました。やだなぁ。テオティワカン文明は約200年頃に始まり、一時は数十万人以上の人口を持つ大規模な都市に発展しました。690年には死神への崇拝から祭が行われ、テペオロトルの注目を集め、その後滅ぼされました。ついにショロトルとの賭けが終わり、今度こそ私は自由の身に戻れます。それはおめでたいですね。あなたはどう？以前教えたあの方法、それに私と交わした賭け、この状況から逃れる、または反抗する可能性はありますか？努力しています。それはあなた次第です。もちろん決めるのはあなた自身です。さよなら。おそらくもう魂を集める道で会えないかもしれません。そうなんだ。数えきれないほどの骸骨が崖の下に積み重ね、羊の顔をした生物が叫んでる。無数の命を捧げます。万物の母よ、あなたの降臨をお願い申し上げます。神の御業を見届ける。見届ける。俺の山林の周りに汚くて気味の悪い影があるんだ。それをどうにかしてくれないか。関係ないね。あなたの任務はあの城にいる全員の魂ですが、数が多すぎます。これで。投資しよう。400はいけるでしょう。400いっちゃおう。いや、やらん。あ、来た。あ、違うか。そういうイベントではないのか。ヨーロッパね。復讐。復讐なぁ。これは欲しいかもな。減少。増加。いや、進行度上げたいんだよな。厳しいかな。あ、出た。奇形のキノコね。いや、でも戦力も上げたいな。いや。出た。108時間勤務。応募する。いや、興味ないね。どっちがいいんだろうな、これ。お、ラッキー。人間がこの妖精の価値を見つけました。彼女の全身は強い中毒性があり、それが狙い目です。彼女を捕まえることで気軽に依存症のある魂を得られます。キノコの妖精を裏切る。
儀式を止めるか、腐った魂を刈り取るか。魂もらおう。はははは。ね。魂を回収し、快諾させるで、これな。パーペチュアルモーション。パーペチュアルモーションとは。眉ね。これは、悪地がたまりそうだね。獣。投資しよう。で、400いこう。増やして400で。OK。悪地。山林に入ると以前とは違う異様な光景が目に映りました。辺りは荒れ果て、封印も崩れかけています。山を登っていくと山中の大泉が粉々に破壊されているのを見ました。お、猫山。猫山王を殺せ。魂はすべてもらって。ここはお前がいる場所じゃない。さっさと帰れ。どっちがいいのかな。でも仲がいいのはどっちかっていうと猫山王だよね。俺は山林を去るとき、もう刃を誰に向けたのか覚えていません。あるいは刃を振るわなかったのかもしれません。一撃で2人の命を奪ったのかもしれません。いずれにせよ、この3人がかつての姿を取り戻すことはもうないでしょう。なるほどな。闇が移り変わる。これで。いや、いいでしょう。立ち去るか前に進む。どっちがいいかな。無視するで戦力上がんないのか。反乱軍を皆殺し。これでケンタウルス座の惑星が意志を持つ生命体だと証明した。興味深い情報を記録する。偉大なる夜のね。言ってごらんなさい。あ、もうそんな時間？でもノルマはさすがに達成したね。2000持ってきたよ、いっぱい。やったね。これまでの魂の利息の変動に基づいて次の20年間死神の塔に26,062？ なんだと？一人でこれらの負債を完済できるとは正直驚いている。これで最後なんだって？もし目標を達成できればお前も大死神にしてあげる。頑張ろう。他のエリア行くか。前に進んで、これは右折して、こうで、右折からの左折で持ってって、あ、でもこれは、そっか、戻ってくるのか。寝ろ。寝よ。もう一回寝よ。で、こんなもんでいくか。悪徳商人に騙されたわ。病を治らないのに、望み通りにする。合格。人間って辛いね。
正規に報告されていない不正な魂をいくつか押収した。二人で横領しよう。サボっているんじゃないんですか。これで。いや。連れて行こうとしているのは次の瞬間の私ですか、それとも今の私ですか。とし。いくつしよっかな、今回は。400。800いっちゃう。800いっちゃう。キョンシーはまだ死ぬことがあるか。キョンシーには魂があるか。キョンシーは死神に収穫されるか。試してみる？何も収穫できませんでした。そうなんだ。目の前にいる生物は人間と魚が融合したような姿をしており、巨大な頭から液体が流れています。頭の両側にある目が狂ったように動いています。水かきのある両手で黄金を抱え、口からは粘り気のある音が漏れ出しています。魂を交換して黄金と魂をおそらく商人に魂と引き換えに売ることができます。受け入れる。黄金を探す。あ、全然見てなかったけどタスク更新できたんだね。人間のようでは回り、魚のようでもある。生物の群れが焚き火のそばで跳ね回りながら太鼓を叩いています。あなたは巨大で恐ろしい形のない存在が頭の上の空に集まっているのを感じます。面白いな。もらっとこ。本当に黄金を見つけてくれたの？しかも大きくてピカピカしてる。あ、こいつだっけ？魂が欲しい。今や魂も高貨幣か交通貨になってしまって、私にもあまり残っていないんだ。賢者の石の錬成法を探しているけど、あのヘルメス以外そこにたどり着いた人はいないみたいでね。彼のこと知ってる？彼が錬成した赤いティンクチャーさえあれば、さらに高いレベルの錬成術を研究できる。赤いティンクチャー。後始末に全力を尽くし文句を言わず働こう。今日は熱心なお客さんに気に入られて、ずっと後ろについてこられました。努力が認められたのでしょうか。あれはストーカーというんです。私が対処しましょう。賭けね。やろう。200で表よ。やったね。商品を受け取る。試してみる？なんてね。寂れた片隅でピンク髪の少女の亡骸を見つけました。あ、彼女の手には一枚のメモが握られています。メモ。あ、死神の塔。そういえば死神の塔一緒に行こうって言ったな。最下階に入り、最初の扉の後で右に曲がり、どの穴にも飛び降りずにまっすぐに進んでください。4回目に穴を見たらそこから飛び降りてください。おー、いい手がかり見つけたわ。最下階で最初の扉で右に曲がって穴に飛び降りずにまっすぐ。
最初の扉の後で右。あ、はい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 。4回目に穴を見たら、4回目で飛び降り。4回目で飛び降りね。右に進み続けて4回目で穴で。で、何？無数の魚人の死体？あ、これね、さっきは導く道を作ったんだよね。勢力減っちゃうかな、これ。今知りたくないんだよな。私の命を母に預けることは、譲ることはできませんか？母は苦労ばかりしてきた。できません。願いを叶えてあげましょう。できませんと。あ、これちょうど欲しいかもしれん。実験が失敗しました。目玉はあまりいい選択ではなかったのかもしれません。新鮮な人間の脳が欲しい。あの女の子がいいかも。あの女の子。いや、いいかな。アイテムを魂に。いや、持ってないしな。サント。テペオロトルが番犬のサントを誘拐した。死神の仕業だなんて信じられない。それはあんちゃんにとってどういうことだ？取り返してあげます。ああ。ワンちゃんにとってラッキーですね。取り返してあげます。勢力減っちゃうかな。減っちゃったね、やっぱり。今回も400やりますと。我々の魂、我々の神々は1000年の時を経て私に応じなかった。ヨーロッパに復讐を果たすのだ。天外の力を引き寄せるのを止める。これなんかなかったっけ？関係なかったっけ？タスクがね、確認できないんだよね。見聞とかで。関係ないよな。なんだか疲れた。死神なのに疲れを感じる理由は何だろう。人間に近づきすぎたのかな。私も疲れたので先に上がります。代わりにやります。上がらせてもらおう。今日死ぬという予言に従うために自ら魂を使い果たしました。はあ。ないよりまし。お、出た、国政庁。行こう。これなくなっちゃうかな。一応メモっとくか。なくなっちゃったら困るしね。最下階でからの、最初の扉を右。
右ね。で、どの穴にも飛び込まないで、飛び降りず、まっすぐ進んで4回目の穴ね。4回目の穴に飛び降りる。これをちょっとメモって文字盤取るか。で、ゴーンは見えたら右、つまり左。右、左、左、左、右。おー。こっちかな、じゃあ。左、右。見えなければ左だから。で、こっち。あ、再び図書館の前にやってきた。予想通りヘルメスが入り口でうろうろしています。彼はまだ理性を保っているようです。構わないが私の魂を解放してくれ。もう腐りかけているんだ。この図書館を守る執念だけを残していれば十分だ。ヘルメスの魂を回収する。ヘルメスの魂を解放しましたが、それはあまりにも濁っており、ほとんど腐りかけていて、全く吸収できそうにないです。消えた肉体の下には一本の、ティンクチャーが残されています。赤いティンクチャーか。内部には不純物が満ちていますが、それでも非常に希少な錬金素材です。ティンクチャーをイーブナーに渡しました。錬金術師。錬金術ポーションを飲むと、錬金術ポーション。着替えよ。イーブナーのアイテム連成がアップグレードされ、神託を魂へ連成できるようになりました。負の神託から優先的に連化されます。いや、いいかな。戻ってきた。ラッキー。いや、戻ってきてない。アイテムを魂に連成してほしいのか。いや、任務を遂行している最中、彼女が突然現れ、任務の対象を奪っていきました。そして彼女は炎を召喚し、悪党の兵士たちをまるでバーベキューのように焼き尽くしました。命は彼女に、魂は私がもらう。これにしよう。重傷で死にかけ。いいよ。結構いっぱい持ってるよ。200やろ。200やろ。でね、表。裏かよ。受け入れる、断る。もうそんな時間か。提出しに行きますか。2800。なかなか集まったんじゃないか。勢力が変わらない。これは助かるな。で、探索行くか。仮想。はい。で、右折の、飛び降りて、飛び降りて、右折、
あ、ここではないのか。じゃあ寝るか。あと50年くらい寝とくか。で、手振り、お、結構溜まってたんだな。じゃあね、まあ、効率上げまして、勢力も上限上げるか。進行。戦力か。戦力の初期値を上げて、悪値。あ、最大までいったね。120が最大なんだな。なるほどな。じゃあね、収穫効率と戦力悪地の上限と悩みだな。初期勢力、初期進行上げてみるか。配分これでいってみよう。で、どうしようかな。区切りがいいところなので、本日は、そうですね、ここでセーブしまして、このぐらいで終わらしとこうかなって思います。まだまだね、ゲームに戻って、解放できてない。これがね、まだ全然、謎に回収できてない衣装。1、2、3、4の5。あと衣装5つで、コンプリートできるんですけど、この辺のね、タスクもなんかいろいろあったんだけどね、全部確認できないのかな。見聞。エンディングがあれだね。この辺はあれかな。やっぱ当の仮想のエンディングなのかなっていう予想ですね。で、信託もあんまり解放できなかったね。死神登歴407円。イベント数1741。刈り取った魂。提出済みの魂が、22,873。あ、失われ、損失の方が多いな。刈り取った魂、頑張って取ってるんだけどな。その分失ってるって感じだね。というわけでね、次回この辺かな。目安に、そうね、死神島の最下層かな。その辺、この辺のね、アイテムも、このアイテムを持ってシワトルと戦うとき、戦闘イベントがあるみたいなんだよね。もしかしたらそっちのエンディングがあるのかもしれない。というわけで、この辺の謎もね、次回探求していけたらなと思っております。というわけで本日はこの辺りで終わらせていこうかなって思います。Thank you for watching. Today's stream is over. 明日は、木曜日は明日おそらくお休みかなっていう感じになりますんで、
よろしくお願いします。金曜日はおそらくあります。っていう感じでやっていこうかなって思っておりますので、よければまたいらしていただけると幸いでございます。では本日お付き合いいただきありがとうございました。ではまた会おう。じゃあね。